おはようございます。オタスの測定筋膜炎日記です。4月16日金曜日です。ちょっと今日早起きして来てます。ちょっと寝起きですいません。動画の更新頻度がちょっと最近落ちていてすいません。4月の11日のレースがちょっと不調気味の残念な結果になってしまって、まあちょっと自分なりにこうなんで不調になったのかなとかいろいろ考えたりして、まあ不調の抜け出し方を自分なりに、まあ、試行錯誤を今しているような状態で、まあ今後自分のためにとか何かこう悩んでいる不調で悩んでいる方のために役に立つはいいなと思ってちょっと今動画を撮っております。でまあなんで不調になっちゃったのかなとか、あんまり僕自身がそういう何でしょうね、オーバーワークとかで疲労が溜まってるとかっていう場合を除いて、こう練習もできてるのにちゃんと疲労を抜いてるのに休み休みやってるはずなのにうまく走れないっていう経験があんまりなくて、練習もできてるのにそんな休んでる、疲労も抜けてるはずなのにどうしてかなっていうのがあったので、ちょっとまあいろいろ考えておりました。でまあなんか僕実は貧血持ちだったりするので、その疑いもあったりはしたので、ちょっと調べてきたというか、ちょうどそのような同じタイミングで貧血検査があったので、貧血をまず結果をドン載せておきます。全然貧血じゃなかったっていうのを大前提としてちょっと今日はお話を進めさせていただければなと思います。むしろちょっと血の量、ヘモグロビンの量が多いかなっていうような感じです。4月11日のレースの結果からなんですけど、17分8秒かかって、まあ、17分10秒も近くかかってしまっていて、その1週間2週間前に1500と5000走った時の方が5000の方が早いっていうような結果で、あれなんでかなというか、ペーサーもちゃんといるようなレースだったのに、まあちょっと後半失速してしまっておかしいなみたいな状況でした。いろいろ考えていった時に、まあなんか当たり障り話、普通のお話になってしまうんですけど、ちょっとその1週間前、レースの1週間前くらいからちょっと仕事の方が忙しくて、まあ疲れてたっていうのもあるんですけど、まあ、僕の中でその仕事の疲労と練習の疲労はこう別枠で考えてたみたいなところがあるんですけど、結構トータルで考えた方がいいんじゃないのかな。そのまま疲れた状態のまま練習をしていたりっていうのがあって、まあそれこそ日々少し寝不足の状態で練習してたりとか、食事もカップラーメンだったりとかっていうのをやってた結果がちょっとそのまま出ちゃったのかなっていうのは正直なところ、まあ関係ない人は結構関係ないっていうふうに思ってしまうかもしれないんですけど、結構その部分僕は繊細だったのかなっていうのがちょっとあります。で疲れた状態でポイント練習やってしまうと、体が仕事の疲労であっても通常の疲労であってもなんか結局ギリギリ練習メニューをこなせたとしても、いつも以上に疲労をしてしまったり、結局多分できる範囲のメニューなのでできてしまうんですけど、ダメージが多くいつもより残ったりっていうのがあるのかなと思っていて、今回のレースの前も水曜日ポイント練習をやったんですけど、まあ結果的にはできたんですけど、やっぱり疲れた状態のまま走ったので、その後のダメージは結構体の方に深く残っていたのかなっていうのはあります。自分の体一日で使える、何でしょうね、脳みそのエネルギーじゃないですけど、頭でこう頭を疲れた状態とかで、まあ、仕事の種類にもよると思うんですけど、頭の判断できるエネルギーを脳みそ使い切った状態で走ってると、まあ、あんまり良くないのかなっていうのはあんまよくわかんないんですけど、僕の感覚としてありました。いや、レース中にこう感じたのは、いつもより腕が痺れるのが早かったりとか、最初は全然こう体は疲労感とかないんですけど、不潔だとやっぱもう最初からガクッと一気にペースが落ちちゃうと思うんですけど、そうではなくてこう体に酸素が入ってくるの、これ貧血と一緒かな、ちょっとよく不調って何なんでしょうね、僕もよく分かってないんですけど、その不調の原因なん走ってて急に貧血みたいにきつくはならないんですけど、やっぱりうまくこう体が思ってるようにきつくはないんですけど動かせないみたいな、酸素が入ってきてない感覚でも、それ貧血と一緒ですよね、まあみたいな状態にちょっと陥っちゃったので、まあ話戻して戻るんですけど、まあ当たり前に食事と睡眠は取らないといけないかなっていうのを感じたというお話です。もう一個結構理由として僕の中で、こっちの方がどっちかっていうと、まあ
大きかったんじゃないのかなと思ってるのが、その期間中が全然練習ができなかったんですけども、それなりに自分で時間を作ろうと思って30分とか40分朝走ってたんですけど、やっぱりそのせいもあって、練習量を極端に落としたっていうせいもあって、レース中にこう体に酸素が入ってこない、さっきと繰り返しになるんですけどっていう状態はやっぱりあって、有酸素の充電能力が切れちゃってるのかなっていうのは結構ありましたね。いつも60分とか70分とか走ってたりするのを30分40分とかにしてしまってたのは、僕の中では疲労を抜いてるっていう感覚でいて、まあレースに向けて練習、仕事で疲れてるし練習量も落としてるからこう調子上がってくんだろうみたいな考え方でいたんですけど、あんまりそうではないのかなっていうのが結構今回の経験から得たことで、前回あの僕が Zoom で視聴している走る研究室っていうのがあるんですけど、そこで北連ディスタンスにこう出場されているような実業団とか、まあ、いわゆるエリート市民ランナーみたいな方々のお話を聞いた時に、北連って連戦で毎週毎週こうレースがあるんですけど、レースとレースの間どんな練習やってるんですかっていう話になった時に、テーマが確かジョギングだったのかな、だったと思うんですけど、ジョギングなのかなと思ったら、意外とロングランをしてますっていう回答があって、確かに なんだろうなそうだなと思ったというか、そこ目から鱗だったみたいなお話なんですけど、やっぱりレース1本走ると有酸素の充電がなくなっちゃうみたいな感覚は、その科学的な根拠はもちろんあると思うんですけど、それ以上にこう皆さん感覚で分かってらっしゃってやってるのかなっていうのは受けました。僕は疲労抜けるから当日軽くなるからいいじゃんっていうような感覚だったんですけど、意外ともちろんそのロングランをやって疲労がたまらないっていう体を作った上での話ではなるんですけど、レースとレースが続くのであれば間にそういう練習をやった方がいいのかなというのは、前僕自分でこうやった方がいいですよと言ってたんですけど、改めて自身の経験として気づかされたみたいな話、なんかインターバルの話でこんな話僕自分で言ったような気がするんですけど、全然実行できてないっていうお話です。ちょっと今不調気味ですというお話と、まあちょっとなので今週はポイント練習をやらずに、ちょっと仕事も忙しい週が続いてるんですけど、ポイント練習はあんまりもうほぼほぼやらずにっていう感じですね。ちょっと今日金曜日の夜、前日刺激みたいな形で夜ラウドランナーズの練習で走ろうかなと思ってるんですけど、それ以外はもう走らないでいこうかなと思っております。ポイント練習今週はやらずにレースに臨むという形です。今週出るレース、今日金曜日なんで、明日葛飾風天マラソンっていうハーフマラソンに出ます。葛飾区だったかな、場所が10時くらいスタートで、ちょっと朝ゆっくりの大会で、ちょっと日曜日予定があるので、この週は土曜日にレースを入れたっていうような形です。もし出られる方いたらよろしくお願いします。この不調だった先週1週間の結果からどれくらい戻ったかみたいな結果がお話できればなと思います。で、その次の週もまたハーフマラソン、玉川ハーフマラソンですかね、4月25日ですね、連戦になるので、またここもちょっと試しとしてポイント練習はやりたくなる気持ちはあるんですけど、状況次第ですね、状況次第ではあるんですけど、まあ、ぐっと抑えてポイント練習やらずに連戦を戦い抜いていこうかなと思います。すいません、近況報告みたいなお話と新しい試みとして、ちょっとポイントやらずにジョグだけでレースに出続けるということを4月中はあと半月くらいあるんですけど、やってみようかなと思います。レースをあれですね、ポイント練習代わりみたいな形で走るっていうような感じです。はい、そんなお話でした。はい、まあちょっと不調に悩んでる方とかいたら、意外とポイント練習をやめてジョグだけで過ごしてみるっていうのもいい結果になりますよって言いたいんですけど、まだ結果に結びついてないので、そういうのを試してみますという動画でした。では、最後までご視聴いただきありがとうございました。ちょっとつまらない価格ですいません。では以上です。さよなら。俊平の後ろ姿をカメラに押さえて終わるわ。じゃあ5周ね。1キロで消えるわ。スタート。
最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。 Twitter では日々の練習食事などについて発信しています。よろしくお願いいたします。